そうですね。なんでパニック障害になってしまうのか、なんでうつ病になってしまうのかというのをよく考えてみた方がいいと思います。これには共通点があります。そういう人たちには、そういうメンタルな病気をする人たちには共通点があります。それは何か。これは薬物療法、お薬を飲む療法です。お薬を飲んで症状をコントロールしようとする療法をするわけですが、これは根本的な療法ではございません。お薬によって症状を、お薬の成分によってコントロールしようという療法です。ですからこれは根本的に病気がお薬を飲んで治るというものではないんです。やっぱり根本的に治すと、根本的に治そうと思ったらメンタルを変えるしかないんです。で、メンタルは皆さん変えたいとは思っているんですが、どうやってそれでは変えていくのかというと、人から嫌われたらどうしよう。皆さん人の目を気にしますよね。人から嫌われることが皆さんやっぱり怖いんですね。だから人に嫌われるということは基本はないはずなんです。ないのになぜ人に嫌われる、人からの評価を気にする。